何もそんな当てれる専門線を行きましょう。仕事だ、仕事せ。さあ、急げ。湯川様、1000です。遅い。お客様、線が来ましたよ。ほんのちょっとお待ちくださいね。何をクズクズしてなんだい。このまま上等か。あいつをおたてで絞れるおかきを。なんだい、その切れない娘は。ご存知ないですか？知るわけないけど。ほれだ、さあ、行きな。こういう。実際にどういたしましょうか？お前が悪かい。これだうがうまいぞ。昨日だそうか。線の竹はしてやられ何してんだ。こちらへ行ける。昨日は竹が欲しいか。言ってごらん。あなたはどこから来ないの？私すぐなきならなんかあるの？あなたは来たところへ帰るのいいよ。私買うしものはあたかせたがせない。お家はどこなの？お父さんやお母さんいるでしょ？やって寂しい寂しい。とりあえずは変わらないの？線欲しい線欲しい。欲しがれ。私を食べる？そうだよそうだよ。私を食べるならその前に食べて。今度はお父さんやお母さんあげるね。この娘が何を食わして